マッシブーンの絵描き歌。え、何これは。お豆を一つ描きまして、はい、もう一つお豆を描きますよ。あ、それ？ツールを使って直線二つ、お豆が発芽し触覚生えたよ。ルンバに乗せたいルンバを描くよ。っていうかペンタブ使いづらすぎ。このルンバにはトゲ生えてるよ。その後もなんやかんやありまして、あっという間にマッシブーン。というわけで、今日も対戦やっていくぞ。新メンバーのうつろいどとアーゴ4も本格参戦ね。今日は私がサムネなの？サポートしかしないけどいいの？なんでアタッカーにしなかったのさ。目立つの苦手だし。私よりマッシブーンや電樹木、ロリコンが目立った方が動画的に華やかだわ。ほら、このパーティートリル貼れるけど壁は貼れなかったじゃん。だからうつろいどにお願いしようと思ったんだ。外部の人に頼めばいいじゃん。何言ってんのよ。UB 統一パなのに他のポケモン連れてけるわけないじゃない。じゃあ僕、なんでここにいるの？ピノンさん、対戦よろしく頼む。相手の先発はカバルゾン、こっちはウツロイド。本来なら負け感漂う初手対面だけど、今回は新電樹木のプロモーションも兼ねてるから、とても都合がいい相手だわ。てか全員地面弱点やんけ。まあ多分大丈夫だろう。作戦通りにことが運べば。ステロ巻きます。壁張った瞬間退場したいですし。そういえばアーゴ4は会話に参加しないの？彼は恥ずかしがり屋なんだ。許してやってくれ。本当は？ボイスが足りない。一ターン目はあくびもステロもせず攻撃してきたわ。まあこっちカバルドン重いから余裕持った動きできるよね。これはむしろチャンスです。とにかく次はリフレクターを張って、電樹木が自信耐えれるようにしないと。一番嬉しい動きね。ありがたや。次のターン、相手はウツロイドが交代することを読んでステロを巻いてくるだろう。そこで俺は被弾せずに降臨できるというわけだ。はぁ、目立つのは疲れる。やっぱ影に徹するに限るわ。自己主張の激しい UB だけど、ウツロイドは謙虚なのね。うるさいロリコン。なんで？そんじゃ、まずホタルビからだ。今回の俺は催眠術がない。色が変わると、型も変わるのがボセチャンネル。お前は変わんねえけどな。ははは、攻撃しねえのか。いいねいいね、最高だね。最高のプロモーション機会だ。テンション高えなおい。今日の俺はエレキフィールド Z 型なんだ。あくびなんてボーナスでしかねえんだよ。催眠型と違う点は、電気技の火力底上げ、味方のサポート、最悪普通に高火力 Z を打てるとこだな。どっちも素早さが上がる点は同じね。じゃあなカバルドン、気持ちいいくらい綺麗な流れ作ってくれてありがとな。もうこれ止まんないわね。体力も結構余ってるしな。次はボーマンだ。まあ誰が来ても同じだぜ。俺は止まんねえか。ここでお相手はコウさんだな。待って、まだ三立てしてない。対戦、感謝だ。我なんて画面にすら出てないぞ。2戦目、相手に海流やリザードンがいるし、初手ウツロイドでステロを巻きたいわ。我の出番は、ないのか。なくはないです。おまけコーナーで。ひどい、先発にウツロイド、フェローチェや切り刻みを受けるために俺、ミニッキュ海流対策のポリツーだな。また私出るんですか？サムネだからでしょうか？ヒバルさん、対戦よろしく頼むわ。まあ私こっち側だけど、華麗に出し負けてるんですが。大丈夫だ。フェローチェの攻撃ぐらいじゃ、俺は落ちない。交代だ。てか、この戦術でスイ君どう対処すんの？ミラーコート搭載しておけばよかったわ。俺、参上。ふっ、そんなドリルで俺の筋肉は貫けないぞ。角ドリルを持ってくるんだな。あんたはその長い口で角ドリル打てるようになりなさいよ。ミニッキュにフェローチェ。本当に後ろに海流かリザードンいるのでしょうか。いなかったらウツロイドの仕事がねえな。助けあるからなくはないだろ。じゃあミッキュ来たんで俺帰るわ。任せて、幼女人気あるあいつは僕が殺すから。殺意がすごいですね。そんなポリツーに朗報だ。よーくカチューンとこの幼女、シュート合うからライン聞いといてやるよ。電樹木、因縁ってやつは20年経っても消えないんだ。あ呪いか。まあいい。
後続の奴らでどうにでもできる。ヘドロウェーブで落ちるか怪しいですけどね。うおお、トリックルーム展開。トリルがあれば俺がハチマキ自身で倒せるぞ。ラストキリキさんでしたね。完全に私いらないじゃないですか。目立ち損です。スイ君がいなくてよかったと前向きに捉えよう。マッシブーン、あとはお前に託すから。幼女人気あるポケモンをすべて駆逐してくれ。俺が一番幼女人気高いぞ。なわけねえだろ。まあ俺の自信で基盤とミニッチュは一発だし、フェローチェの攻撃は4人。この勝負、もらった。私が来た。俺の前で、イカ様など通じん。じゃあな。マッシブーンが何とかしてくれそうですね。これで目立たなくて済む。いや、ミミッチュが次に出てこないなら出番あるぞ。そんな。はい、出番ない。影でひっそりしてますね。サムネなのにそれってどうなのよ。どうせ今後も出番あるじゃない。今日はキャラ見せだからいいの。ふっ、私があんたを倒してみせるわ。やめとけやめとけ、俺は止まんねえからよ。蹴りじゃ俺の筋肉は貫けないぞ。今空を飛ぶがめちゃくちゃ欲しい。大丈夫？助けがなかったら即死だった。まあ次の攻撃も耐えて俺の勝ちだと思うけど、急所の可能性もあるから一応スタンバっといて。はい。あ、特殊技はちょっとまずいとやめて。俺の勝ちだ。今日久しぶりに。が一度もなかったね。誰もやらかしてないからな。お笑い担当が真面目なせいだわ。言われてるぞポリスン。お前だよ。ヒバルさん、対戦感謝だ。教えて、電樹木。今日は俺がコメントに答えるぞ。なんか乗っ取られたんだけど。あんたいつも目立ってるんだからたまにはいいじゃない。それじゃあ、コメントドン。ヨウムもメインキャラにしてください、お願いします。フェローチェのお金全部あげるから。ふざけんな。ちなみにこれはマイクラにあったやつだ。そもそもないものはあげられないだろ。確かに。こっちではテテフと被ってるから難しいが、それ以外のシリーズでは今後も出るらしいぞ。そんじゃ、次のコメント。昔は字幕もなかったしポケモンが喋るようになってから色々変わったよな。相棒がリザードンからマッシブーンに変わったりさ。変わってねえよ、捏造すんな。でもあと1500人ぐらいだ。覚悟決めた方がいいんじゃないか。てかマッシブーンが相棒になったらリザードンどうなるの。相棒その2になる。教えて、踏んで踏んで。今日は我が質問に答えていく。決して便乗したわけではない。便乗でしょう、便乗ね。小学生は最高だぜ。それじゃあ、答えるぞ。健全。ボヘチャンネルの動画に健全な動画あったっけ。マッシブーンが出てない動画は健全だ。確かに。でもボヘチャンネルみんな頭おかしいやつばっかじゃん。そいつらが出てない初期の初期が一番健全なのでは？は？私上品かつ美しいでしょ。僕も小さい子に見せられるようなキャラしてるし。それだけは絶対にない。この時、積んで積んでは思ったのだった。ひょっとしたら自分が一番まともなやつなんじゃないかと。教えて、マッシブーン。実家のような安心感、教えてマッシブーンが帰ってきたぞ。私もコーナー欲しいわ。お前一回やったことあるだろ。それじゃあ、今回読むのは、これ。マッシブーンさんに答えてもらいたいのですがよろしいですか？うちの学校にマッスルブラザーズなるものが作られたのですが実績がわからないので、マッスル代表のマッシブーンさん、調査してください。すまん、わけがわからない。僕のロコンが赤と青の不審者に襲われたそうです。知り合いにそういうのがいたら縛いてください。あんたまさか、僕じゃないから、僕じゃないから。普段の行動からしてな。いいかい？幼女というのはね、めでる対象なの。襲うような奴はロリコンを名乗る資格がないんだ。いいこと言ってる風に聞こえるけど、どっちみちクソ野郎だわ。でもお前、クリスマス会の時毎度不法侵入で捕まってるじゃん。何やってんだこいつは。わかってないなマッシブーン。わかるわけねえだろ。あれはね、僕がプレゼントになって、幼女に遊んでもらうんだよ。